僕のチャンネルからの転職相談に関しては概要欄にある公式 LINE のリンクを踏んでいただいて登録をしていただくと担当アドバイザーから連絡がいきますので、転職を考えていますという方はぜひ登録してみてください。はい、どうも大輝です。よろしくお願いします。チャンネル登録および高評価、 LINE の公式アカウント登録よろしくお願いいたします。はい、今回なんですけども、とあるニュースについて僕からちょっとお伝えしたいことがあります。そのニュースの内容っていうのが、利用者さんが介護職に対して暴言であったりだとか暴力を行っているというニュースがアベマプライムの方でも放送されたんですけれども、最初は多分 TikTok かな、 TikTok の方で投稿されて、これ多分取り上げられるだろうなって思ってたら、案の定ですね、 X ですね、旧 Twitter の方でも動画が拡散されておりました。でそのニュースに対して多くコメントで寄せられていたのは、いやこういうのは介護施設は日常茶飯事だよとか、これってまだ優しい方だよねみたいなコメントとかもあったんですけれども、まあなんていうのかな、僕も正直な話をしたら、こういったことがね、アベマプライムであるような大手メディアで取り上げられることによって、介護職員って本当になんかこう利用者からの暴言であったりとか暴力であったりだとかっていうところと、まあ日々向き合いながらね業務に取り組んでいるんだろうなっていうところを見せてくれた一面であるっていうことに関して、僕自身も良かったっていう表現が適切ではないのかもしれないんですけども、そういうふうに思ったことは事実です。ただ一動画投稿者としての意見なんですけれども、ああいった動画を拡散するような形で、本当のことなんですよこういうことはみたいなっていうのを伝えないでほしいなっていうふうに思うんですよ。別にあのニュースであった出来事をその隠蔽しろとか世に伝えるなとか、そういうことでは一切なくて、投稿された動画については介護職員の顔も出てるし、実際に暴言であったりだとか暴力であったりだとか振るってる利用者さんの顔がモザイクであったりだとか、そういった加工もなく投稿されているような状態でした。その動画をさらにね、介護職で働いている人が、いやこういうことが事実としてあるんですっていう形で広めてしまうっていうのは、僕個人としては動画投稿者および介護職員の一人としてダメな行為なんじゃないかなというふうに思います。たとえ認知症の方であろうとも、そこに人権というものはありますし、その他にもね、個人情報であったりだとかプライバシーであったりだとか、そういった観点から考えていった時に、ああいった動画をね実際に投稿してしまうっていうことはもちろん良くないことなんですけれども、投稿されてしまって、そこからさらに拡散するような形で広まってしまうっていうのは、これはなんか変な言い方かもしれないけど、誰も幸せにならないというか、誰にとってもメリットにはならない事実だと思うんですよ。で他にも先ほども言ったようにコメントで上がっていたようなね、いや日常茶飯事だよとか、こういったこともあるけど、でも実際の映像はこれまだまだ優しい方だよっていう形でコメントが実際にあったんですけど、確かに自分が受けてしまった暴言暴力であったりだとかと比較することでしか人って判断できないと思うんですけれども、でも暴言暴力っていうところでいくと大小ほぼほぼ関係ないと僕は思ってるんですよ。認知症の人だから仕方ないよねっていうふうに済ませてしまう人も中にはいらっしゃると思うんですけれども、それが大きな間違いなんじゃないかなというふうに思ってます。まあ根本をたどっていけばの話なんですけれども、ただ今回僕がお伝えしたいこと、お伝えしたかったこととしては、ああいう動画がね拡散されて、いや本当にこういうことってあるんだっていう形で氷山の一角として見ていただけるのはすごくありがたいというか、いや本当のことなんですよっていうふうに伝えられたっていう事実もあるんだけど、ただ先ほども言ったように、あのような動画を引用してこれが事実ですという形で加工であったりだとかモザイクであったりだとか加工もしないで拡散をしてしまうっていうのは、まあ実際の利用者さんのね人権であったりだとか個人情報であったりだとかプライバシーであったりだとかっていう観点から考えていくと、それは適切なやり方ではないんじゃないかなというふうに思ったっていうのが正直なところです。なんか伝えるのが難しいんであれなんだけれども、でも確かに事実は事実だよ。あの動画に関しては僕は一切関与してないんですけれども、ただああいう動画が投稿されて拡散をするようなねこと、 YouTube でもそうですし TikTok でもそうですし、いろんな動画コンテンツがある中でああいう動画をね拡散してしまうというのは誰も幸せにならないんじゃないかなというふうに思いました。動画投稿っていうものを6年7年くらいかなやって思ったことと、ああいった動画に対して拡散をしてしまうっていうのは少しまあネットリテラシーのない人というか介護職員としての自覚がねちょっと足りないんじゃないかなっていうふうに思いましたっていう動画です。はい、以上。